アモーレ。サッカー解説者松木安太郎さんの効果音解説。さあ、原口選手のこの粘り強いドリブル、フィジカルがガッツンガッツン。今日のキャプテンシーは長谷部選手、心が整ってますよ。キャプテンバッジがバシッと。フリーキックからの牧野、1点返しました。いやー、これはね、ガッといってた。アモーレチャンネル登録よろしくね。